ました。最先端の流行に敏感なおしゃれキャンパーたちが集まるイベントでございます。今回の企画はおしゃれキャンパーは一体何を買うです。はい、聞いていきましょう。じゃあ朝顔って聞いててらはい、頑張ります。行くぞ。おしゃれキャンパー探しに行こう。おしゃれキャンパー探そう、いっぱいおるから。久しぶりです。超有名ブロガーのヤンチャマンです。今年のトレンドは？これ今年のトレンド？これ。そのブラックでしょ。ブラックやって。今年はブラックらしいよ。あ、違う。ついさ、こっちは肉を。デザインしたこれ今年のトレンドやんか。今年のトレンドあれ、あ、そうそう、こうやって。あ、なるほど。っていうブランドで出してもらってる CY ロープで、ラージとスモールとサイズ違いがあって、ラージはまだ明日届く。明日今日はスモールだけです。すごい、いろんなシェイプ。お願いします。よろしくです。これ鬼滅とワンピースこれ、藤の花モチーフの煉獄とね、いいですね。はい、こちらのシャンデリアを飾ることでラグジュアリー感が増します。今年のではトレンドはラグジュアリー、ラグジュアリーじゃないかなと思います。ママさん、ママさん、不審者発見した。不審者？不審者発見。めっちゃ怖いやん。誰？上田電機の口座に不審者がおる。何？カードの中に2個入れて決済した。何？不審者いた。この人誰ですか？この人、あの、若め男。なんか今日カメラ撮ってる人違うくないですか？ちょっとね、あの、噂のセカンドパートナー。噂のセカンドパートナー。噂のセカンドパートナー。 YouTube に上げられへんやつ。今年のトレンドはセカンドパートナーです。関係ないよ、セカンドパートナー。いや、岩田電機さんがコーヒーのあとサーバー作りはったみたいで、ちょっと見させてもらいます。まあ、はい、抽選だと100回頑張ってお作りします。一応1ヶ月ぐらい、めっちゃかっこよくない？あ、あります、はい。ちょっと怖い。ホームページにこれ、めっちゃよくない？抽選結果はいつぐらいに？すごい、コーヒーの方に進出されてるみたいですよ。トレンドやん。トレンド。あれやろ、世界一のバリスタが。そう、世界一のバリスタがコーヒー入れてくれてます。うわ。今人気はもうすでに。コーヒー、YouTube から出るから、YouTube 出るから。ああ、はい。じゃあ今お入れしますね。エアロプレスっていうやつで。何プレス？エアロプレス。エアロプレス。こうちょっと圧力かけて出すんですけど。すごい、ちょっとアウトドア用に開発された機械なんですけど、フリスビーの社長がアウトドアで簡単に入れる機械がないからっつって作ったサメで、それが結構浅煎りに適してる。うち全部浅煎りなんですけど、フルーティーなコーヒーなんですけど、でそういうのに適してるってカリスマバリスタが言って、でそれで世界中に広まって今15年目ぐらいで結構世界中で、まあ、でも1ヶ月ぐらい
1分半ぐらいで入るんですごい簡単なんですけど、うん、すごい。でちょっと混ぜるのが特徴といえば特徴、ちょっと混ぜます。ちょっとサイフォンと似てるとこもあるんですけど、サイフォンもこう混ぜるんで、はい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 、で、で後でまたちょっと足していきます。注射器みたいな入れ方なんですけど、でここでもう一回混ぜて、これがちょっと待ってほしい。これから来るんかな。ここにちょっと空気が入って、はいはい、うん、それごと押していく、ちょっとあと10秒ぐらいして押していく。うわすごいすごい、うすごい。前のこれ全部尺持ってかれんな。やばっ。こんなやつだから持っといていいか。問題ないです、問題ないです。はい、ちょっと、今流行りの YouTuber です。岩田電機さん用にブレンドを特別で作ってきて、岩田電機って言われるよ。エチオピアとコロンビアの芸者っていうのでブレンドして作ってる。香りも華やか、全く苦くない。あ、熱いです。ちょっと蓋開けた方がいいかもしれないです。急に熱いのビッてきた。少量、ちっちゃいとこから出てくる熱いです。めっちゃフルーティー。でもコーヒーの味もある。あるし、まあ甘いんでそんなに嫌な酸味じゃないと思うんですけど、はい、酸っぱいって感じでもないですよね。ちょっと甘さが後から。なんて言ったんやろ、まろやかなフルーティーなコーヒーみたいな。そうです、ね、そんな感じです。めっちゃ美味しい。これはブラック苦手な方でも、あ、苦手な人の方がこっちすぐ来てくれます ね。めっちゃ飲みやすい。苦くないんで、ちょっとパパさん飲んでみてください。ほんまや、私これパパさんに。いや、これ自分はすごい。あ、こっちゃ、こっちゃ、ストーブの映っちゃう。パセコ、パセコ、もうやば。あ、これすごいな。これ別のあのストーブなんですけど、某ストーブ、某ストーブにも。これは初めて見た。いやいや、うち結構初めてやるってなんかみんなにコピーされる。確かにそうですね。すごいね。すごい。断ってコピーされるのも嫌だけどね。うん、まあね、真似していいですか。さすがですわ。いいでしょ、岩田電機さん。そう、めっちゃかっこいい。グラスも耐熱ガラスで。いいですね。希少性は高い。めっちゃかっこいいわ。あんまり私が大富豪やったらすぐ買っとったんやけど。じゃあなんじゃそれやったんやけどね。だって割れた時の、あ、割れた考えたら割れたことあるんですよ、ね、家で。なんで落として落としちゃったんです。そりゃしゃあないよ。手がちょっと結構私落とすんですよ。なんでもなるほど。それ結構年なんじゃないですか。多分、ああ、俺もよくやります。してます、してます。これもいいでしょ、これ。ここにこう、かぶせられる。それもあれですか、うちの。で、ほら、ちゃんとクリップで留めてる。あ、かっこいい。できたのが向こうにありますね。ほら、この辺が。この辺が。いや、ぜひね、皆さん、岩田電機、ブース、来てくださいね、ブース。え？ストーブの方が渋いな。渋い。ストーブの方ややばいですよ。めっちゃかっこいいのいっぱいあるんで、ぜひ、来てみてください。バンフリーリーのブース、たどり着いたから、ちょっとトレンド聞きに行きましょう。フレーズ打ちいきます。ちょっと待って、あいつが、あ、
おはようございます。やっぱり飲んでる。何目当てなの？飲んでない。絶対飲んでるやん。出来上がってるやん。なってるやん。飲んでる。これあれだろ、東京に最近住んでる。飲んでる。スーツケース、新幹線乗ってる時とか、20時に会計をインターネットのステッカー貼ってるんで、また写真載せときます。うわ、ありがとうございます。なんか、偶然、この可愛い、これ、あれや、あのステッカーやと貼ってるんで、またあげてきて、はい、いつも見てます。いつも見てます。そう、だって毎日見てるから、ね、毎日見てる。スーツケース、目印貼ってる。あ、そうだと。うわ、ありがとうございます。今日の売れ筋は何ですか？今日の売れ筋は、はい、これ見てもらっていいですか？もうスリスリが止まらなくて、受注が。受注がやっぱり。そう、今もう頼んでもらったら、明日です。明日なの？今日はもう間に合わない。うわ、大人気。やっぱり、ドロさん、大人気やわ。それもいい。もう、あるよ、あるよ。ちょっと遅かったな、そうなんだ。ブラックスミスはまんべんなく売れてる感じで、バンフリーで見ました。今初めて聞いたから。あ、本当。バンフリーで見てください。ジンマクってやつがやばい。あー、ジンマク。今回もっとかっこよくなってるから、ちょっと聞いてみてください。聞いてみます。ありがとうございます。めっちゃやばいんで。ありがとうございます。見て。これオジスパ、ロメダンさんとオジスパがコラボしてる。ママさんが一回も使ったことないオジスパやもんね。買ったのにね。買ったのに。いや、でも次麻婆豆腐でかけてみたいなと。すげー、麻婆豆腐。そう、すごいな。他にもいろいろ。はい、なんとあの K さんが出展されてるということで、ちょっと今年の推しギアを紹介していこうと思います。はい、じゃあ K さん本人ご登場で。あ、サンパチどうも。サンパチ作ったんです。K さんがサンパチ、でもかっこいい2色。2色ですね。かっこいい。すごいですね。でこれは違うよ。これは違うし。これは黒。黒がこういう感じで。へぇー。面白い。そうすね。まあ出ましたね。結構いろんなギアありますね。そうなんです。お二人任せきりだ。それかわいい。これシェードですか？それね、カスタイズ。めっちゃ可愛い。で、押しギアはね、次はこれらしいんですけど、売り切れたということで。売り切れちゃいました。めっちゃ、ほら、やっぱりラグジュアリー感が。ラグジュアリーやな。ね、今年はやっぱラグジュアリーですよ。で、アパレルとかも。え、めっちゃかっこいい。この色好きですね。かわいいやん。この淡い感じが私好きです。なんだっけ、ヴィンテージナチュラル。ヴィンテージナチュラル。いいの。あっちはかわいい。ネズミが。かわいい。結構いろいろパーカーもあるし。
有名なね、スケッチさん。ピンストライク。かわいい。これはかわいいの。あー、おった。おったよ。レズミおったよ。どうぞ。かわいい。こっちもほとんどなくなっちゃった。かわいい。かわいい。これかわいい。めっちゃかわいい。めっちゃかわいい。カラーは。ねえ、いいですね。すげえ。ジェリーマルチェス超えてきたんじゃないですか、これ。ジェリーマルチェス超えてるかもしれんな。あとこの辺のテーブルとかここです。すごいですね。この辺のテーブルも。あれはやばい。サイドテーブル。ちょうどいいですよね、このカラーね。あ、ここにシェラカップとか。そうそう。わぁ、すごい。かっこいい。あとこれも。これもおすすめ。焚き火台。すいません。焚き火台。ホワイフ。あー、ホワイフ。僕の行き。ホワイフ。この国で。やっと分かりましたわ。いや、いいっすね。いいの、一番のちょっと端っこ気味のブースなんかやろ。ちょっと分からないですけど、ぜひ K さんのブースを見に来てください。めっちゃかっこいいのいっぱいあります。今年のトレンドのシェード作ってる春方急にね、タープトゥーターボさんからね、出してるということで。いや、あの、コラボで。コラボで。でもこれはもう、あの、恥ずかしいんでカットしてください。急に恥ずかしかったから。いや、ダメなんですよ。人前だと恥ずかしい。ということで。あの、宣伝で、はい、頑張ります。はい、頑張ってください。一生懸命頑張ります。もう一回、あの、お名前お願いします。どこ設定ですか？個人の名前に。いや、あのブランド名、あの T の T っていう、あの照明の、ブランドをやらさせてもらった松永と申します。はい、よろしくお願いします。 T の T さん。これからもトレンドフルね、シェード。いや、そうなると嬉しいです、頑張ります。一緒に頑張ってください。ありがとうございます。応援してます。ありがとうございます。締めやこ、はい、正義。すごいな、やっぱシェードやで。シェード、今年のトレンドはシェードか。シェードやわ。シェードやな。あの、遊びファクトリーって言って、あのグレースフルのテーブル作ってる、あの僕の友達。あ、そうですか。はい、友達。遊びファクトリーさん聞いたことある。グレースフルテーブル、あのアクリルのパネルのやつ。あの、あれでしょ、綺麗なあの青と白となんかグラデーションみたいな感じの。青っぽいやつ。青っぽい。普通のあれ見せた方がいいですよ。見たことある、あのテーブルのあそこにはめるやつ。そうそれも。なんで見たことあるんやろ。これ。あ、そうそうそう、めっちゃかっこいいね。すごい。ついでに、僕映ったんだよ。映ったんだよ。今年のトレンドですよね。そうです。来てます。遊びファクトリーさん、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。すごいな、いろんな人出てくれるね。面白い。あと、ボーラルマウンテンあった。これがさ、部屋の歯磨き粉の代わりのタブレット。カピー。これください。ありがとうございます。そうですね。はい。あったあった。私売り切れですもん。9人で9票満票取ってやっと。まるで大会飛び回ってみると。
これどうしても欲しかったんよ。これどうしても欲しかったんよ。これじゃあ完成ですか。完成ちゃうねん、まだあんねん。まだあんねん。ケース欲しかった。ケースの。ちょっと今日はとりあえずタブレットゲットです。やばいよ。これかわいい、かわいい。確か裏起毛なんだけど、違ったかな。そうですね。お、ほんまや。あったかいわこれ。すごい。やばいな。え、これ見て、ここ袖の。いいよ、黒も。黒もですね。あ、見て。あしらわれてるやん。はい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 。いい、いい。あしらわれてんな。ところどころに、この、あしらわれた。ちょっと、一旦撮影やめて見ていいですか。いいですか。そうなっちゃいますよね。見ていいですか。見ましょう。じっくり見ましょう。トレンド見っけたね。トレンドやな。危険だな、草とか。ほら、ナップザック来るね、今年来るよ。カバン系が熱いね。カバンがザース膜をめっちゃ売ってる。すごい、いろんな色売ってんの。デザインマリアのワッペンだけ買っていいですか。よかった。あー、あるー。でかいやつ。でかいやつある。あ、すげー。わー、でかいやつ。かっこいい。栄養付き。ゼロジュアリーやで、ほら。ラグジュアリー、ゼロジュアリー。ラグジュアリー、着てるって。あ、あるあるある、ほんまや。あ、なんか可愛いやつあるやん。これもええねん、これ。ソマバイク。いやー、ワッペン。かわいい。増えて嬉しい。これめっちゃ君だったな。これも可愛いよな。どれ？あ、これ？これも可愛いよな。これも可愛い。煉獄。煉獄さん邪魔で。かっこいい。激煉獄かっこよかったけど。これ煉獄。見て、A ちゃんのなんか出してる、すごいの。みんな人だかりが。カードがあります。これのエースを引いたら、購入できます。引けたら買えるみたいな。引いたら買うんやん。はい、モフモフの有名な AA ワークスさん。エースが安い。おだけ当たるんかい。結構大事。どうですか、モフモフ。これからの冬にね、トレンドやな。トレンドです。これトレンド来るよ、モフモフ。トレンドの一つ、モフモフ。皆さんぜひベリエワークスさんでゲットしてみてください。
ルの墓ちゃうで、ホタルの墓ちゃうホタルの光な。いや、やっと見つけたね。タンクラマン、タンクラマンお願いします。すんません、ギリギリに。いえいえ、ありがとうございます。Thank you.